これさ、ジャッカルで初めて作ったインジェクションワームって知ってる？そうなんすか。そうそうそう。だから最初ジャッカルって一番最初に作ったのはハンドパワードのクロステールシャットなんですね。そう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 、ワーム、はい、クロステールサイズ違い作ったりとかやりながら、それ今までだからハンドパワードでね、まあ、手流しのワームだったんだけど、うんうん、まあ、機械流しのワームで一番最初ってこれなんです。ああ、はいはい。で、単純に僕が作りたくて、まあ、こういうルアーが欲しくて、はい、まあ、コーヒー銃でとにかく飛んで、はい、まあ、シンカーつけなくてもフリーホールで食わせられるようなやつ、うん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 、で、藤松君にデザインしてもらって、はい、作ったのがこれで、はい、こうフォールさせて、まあ、フォールさせるとこれ脇セッティングするとさ、まあ、両手がビヨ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 動きながらこうフォールするんだよ、はい、これだこれだなんて言いながら作ったのがこれやるんで。当初はまあ、ネコリグもまだ一般的ではなかったんで、もう完全にその脇掛けとか、うん、あとはオフセットのねストレートセッティングのノーシンカーで、うん、とにかくこうノーシンカーで落とした時にどれだけこう自発的にアクションするかっていうのをテーマ作った。その時ってストレートで、落としていく時に、うん、自発的に動くやつってあったんですか？そのノーシンカー。だから自発的には動くんだけど、はい、これほど自発的な動きにこだわったルアーはないと思う。あ、一番自発的に動いたルアー。自発的に動いた。なるほどなるほど。今考えたらね、本当にデザインしたての頃のこの簡単な感じが逆に良かったのかもしれないよね。ただ裏話だけど。さんが自分のところの水槽でこれ落として、はい、これやつ持参してたらしいからカットだけどねこんなところねP 入れといて P それだから500ってこれ、まあ、重さなんだけど、はい、一番だから可能な範囲で重くしたんだよね。でなんでかっていうとノーシンカーでも飛距離がちゃんと出て、はい、ノーシンカーだとほらあまりにもゆっくり沈むとこうボトムとか取りにくいじゃない、はい、だからノーシンカーでもボトム取りやすくするためにこうした、うん、で結果重くした分なんかすごいボワンボワン自発的なアクションがさらに大きく増幅されて動いてくれて、はい、めちゃめちゃいいわ、ね、へえ。それやっぱ重さは結構いろいろタイプ試したされて、うん、まあまあしたと、ね、もちろん長さも、ね、長さも、うん、長さ太さそう使用、まあ、使用はねほら入れ含有量をどんどん変えていけば同じ形でどんどんテストしていけるからいいんだけど、うんうん、まあ、何せないやっぱり長さとかをこう詰めていくのがその当時は大変だったから、そうそうそう、夜機械にかけて明日の朝削れやがったのを型取ってみたいな感じだったけどね。今度これ以上増やしちゃうともうワームがサクッくなりすぎちゃったりとか硬くなりすぎちゃったりしてダメ で一番のバランスはこれだった。それが500っていう、 それがもうこの比重が一番良かった、まあ、ちょうどいいフォールスピードで本当よく動くんだけどね。そうですね、この重さがそうこの比重が本当に、ね、いや実際だから自分もトーナメントですごいこれ使ったよね。未だに使うし、で結構ボックス用意してるんだけど、まあ大抵はこうでっかいボックスの中にワーム袋ごと入れてるじゃない俺、はいはい、でまあ最新のルアーとか、まあ、他社のメーカーのものも含めて自分がいいと思ったものをトーナメント詰めてやってるんだけど、こいつは専用のボックスあるからね俺ね、うん、闇専用あるでしょトーナメント手伝ってくるとあるでしょ闇専用のがあるん だからこいつはどこ行っても持ってくだから必ず、そう未だに使う、はい、って言ってるうちにとんでもないプロが現れて最近そうですね、あいつがネコリグで使うわけですよ。そうですよね、うん、でもその当初はそのワッキーで想定してたじゃないですか、うんうん、ネコリグで認めるってどういうことなんですかね。いやだからあいつなりに、まあ、うちとのご縁があって、まあ、ジャッカルルアーいろいろ使う中で、はい、ネコリグにこのワームの可能性を見出したんだろうね、うんうん、であいつがあんまりするもんだからもう生きるのよ、音楽なんてこれだけあればいいですよって生きるんで、ほんまかいなって最近使い始めたらめっちゃ釣れるこんなに釣れたのみたいな。彼の言う通り、むしろ重めの進化入れてトンと落としたりするとめちゃくちゃ釣れて、であと確かにこうシェイクしたりしても重い分一個一個の水押しが強いのかな、ボワンボワンみたいな感じで動かしてくれて、はい、水をね、はい、押してくれて、それがすごい効いてるのかもしれない。だから今までのすごいフィネスのネコリグからなんかちょっと最新トレンドが様相というか状況が変わってきてる、はいはいはい、自分の中で感じがする。だからそこも新たなこう進化というか発見というか、うん、魚の変化というか。発売したんていつでしたっけ。だからもう20年以上前で、
20年すごいですね20年選手権、うん、長いですね、まあ、今更ながらにねこのノーマルのヤミ500、うんうん、ちょっと再注目ということで、まあ、20年経っても未だに現役のヤミ君でした。